おはようございます、多摩川の永井です。今日は今言った通り多摩川で、先週ちょっと水多くて行けなかったところ、渡れなかったところが、今日は少し水落ちたんで多分渡れると思いますので、渡って行きたかった下の方に行って釣りをしたいと思います。ここ先週マジでもうすごい勢いで流れてたからね、怖かったんだけどね。今日ならいける、先週だったら無理だった。この下の方がねすごいいい瀬とか変化があるポイントがあるんで、そっちやりたいんだよね。上はもうね無理。うわー今日は朝から暑くなるぜこれ。下界では34度に予報出てます。この辺の天気でもね32度。あ、人がいますね。あれはもしかして、あの人ね今日ウェザー忘れたらしいんで、源流の格好してますね下だけは。はい、そんな感じで今日も一日よろしくお願いいたします。今日はこういう感じの一連の流れ、奥はあまりに速すぎるんでちょっと手前側、半分より手前側ですけど、こういうとこ狙いたいと思います。あっつ、今日陰だからまだいいけど、やばいよこれ。このエリアはだいぶ前にサイズは全然大きくないんだけど、パワーマークがねほとんどない、銀化したすっごい綺麗な山に釣ったことあるんだよ。ここはねいるはずだからね、じっくり狙いたい。まあ、早いね、重り足すか。重りある程度重くするけども、ガン玉の位置は針から25センチぐらいにしてます。これ浅いとこだとあんまり離しちゃうとすぐ根がかりしちゃう。釣れるかな。水がやっぱり先週よりは落ちたといっても普通よりは多いので、ちょっと釣れる範囲が限られてる。ダメなら上行くしかない。まだ朝6時半だけど、これから日昇ってきたらきついかんね。まだ日陰あるうちが勝負だな。また朝一のうちは手前にいることが多いはず。とりあえず 3B、2B で様子見。いつかかってもおかしくない雰囲気だけはするのだが、あーちょっといろいろ引っかかりそう。その辺からスタート。あー結構早いな。もうちょいゆっくり行くか。 3B、2B で、あーだいぶいい流れ方になった。あ、焦って、今来たかと思った。ちょっとビクンって言ったからね。あれなんか今食ってたんじゃね。なんか感じたぞ。ビンビンに感じちゃったよこれ。梅沢さんどこ行った。虫取るとか言ったけど消えたな。こういうとこで釣れればすげえいいやつ釣れそうなんだけどな。ここ最近増水気味であんまりこっち側渡ってきてやる人いないんじゃないかと思うんだけど。ここはすぐ深いからあんまり前行けない。あ、今当たった。コツッ。ちょっと深いとこと浅いとこの境目が分かりにくいな。その辺、あ、ギラギラで見えねえ。そしてもう5匹ぐらい釣れた。1匹釣れた。1匹釣れた。ヤマメ釣れた。チビだけどね。ここで。そう。ほらいいやん。このなんかちっちゃい岩のちょっと奥で、おるで、うん、これぐらいだね。水沢さんがね多摩川で本流座を釣ってる姿なんてそうそう見えませんかね。あとこんなとこやらないから。
ここはね、私がやれと言った場所。あー、なんか見かけてるよ。出るよ、こんなところは。いなくはないけど、こんな作りづらいところはもう、もうほら、見がかりするもん。見がかりする。残念でした。ちょっと流れ早いけど、やってみるか。あ、いてもおかしくないよ。今当たったな。いるわ。やっぱいる。うえー、あえー。その辺からすごいいいとこ、うん、でもチビなのかもな、ここも。いやでも絶対いいやつはいるはずだよな。つうかすんげー滑るんですけど、これやばい滑るよ。危ない、ほらほらほら、怖っ。うわー、ここちょっとあんまり乾きし、あんまり近づきたくないんだポイントに。怖い怖い怖い。かといって岸コルナボーボーでしょ、無理や。ここ絶対いるやろ。暑い。すでに暑いよ。あれ来ない。わあ。ひっか、ああ、ひっかっちゃった。今日34度予報よ。7月3日だよ、まだ。まあ、なんか今反応があった気がした。今日はね、果敢にも結構早い流れを攻めようの日です。ここもいつもだったらチビ山でかかるんだけど、今日ちょっと水が多いか、ちょっと多いな、あのスピードじゃダメだな。なるほどね。さっきからちょっと反応ないね。なんか当たりっぽいのがあるんだけど全く乗らん。しかね、ここ足元滑りすぎてマジ危ねえ。一歩一歩が怖いんだけど、ちょい手前側の波がちょっとバシャバシャしてるとこ、その辺の受けのあたりね、そろそろちょっとまともな反応があってもいい頃だと思うんですけど、あまりにもなんか来そうすぎて何も来てねえのに合わせそうなぐらいな感じ。まずいですよ、これは。ちょっと梅沢さんがね、今日雨予報だけど釣りになるのとか言ったけど、どう見ても晴れとるやん。何の天気予報見とん。あ、なんか今、あー、なんだった今、なんだよ今。ちょっとかかったかかった、すんげえとこにいたよね。なんだろう、引く。あ、大きくないけど引いたわ。あのジャバーってなってて、この下のとこ2時かな。おーおーおーおお、流れがすごい強い。ちょっと待って、おーおーおお、ちょ元の場所行っちゃう、元の場所。あー、ちょっと待って、え、すんごいけど引くんですけど、めっちゃね、やばい。え、何、一瞬チラッと見えたけど大きくなかったように見えたんだけど、え、何、ちょっと待って、ストップモーション、ストップモーション。おい、引くってこれね、え、見えよ、このプライムの曲がり見て、これねえ、おー、あれ大きくねー、え、なんでこんな引くの、やば。2時、うわー、スレだからか、それ。おー、来たー、あぶねー、最初坊主覚悟しましたよ。よかったー、なぜ引いたか。胸びれんとこにかかってるもん。ここマジガチャガチャ激しい。ちょ待って、異常な引きにちょっとマジビビったけど、なんだろう、2時なんだけど、
29。泣きじゃくですねこれ。おーおーおー、オッケーです。怖い怖い怖い。上田さん、すんごいとこにいたぜ。あの一番波立ってるとこあるやろ、あの下。29、いいのがいました。あれ今日船ない。もうヒレもピンピンに回復してる。合流したやつがめっちゃ成長してる、ありがとう。梅沢さんが果敢に浅いとこ攻めてます。そういうその辺では こういうとこにはね、魚が目印が見える。あった魚が何？あ、意外。あれになって、3B 2個つけてるよ。5B 10個ぐらいつけてる。5B は持ってないですね、あと。どこだ？見えねえ。あ、痛い。水野さん、かけた。何ですか？ちっちゃい。いつもに竿めっちゃ曲がってるけど、2時じゃん。この引きは。ああこれゼロでついに来たか。梅沢にも緩いとこ大好き。梅沢さん緩いとこでかけた。何来た。いや2時だろ。いや分かんねえな。ほらほら、やってるじゃん。いいねいいねいいね。お、やるじゃないか。来た。あ、でも意外と大きい。おい、釣れたやんけ。釣れた。やりよったな。あそこだね。あれは岩の奥だね。やったぜ。ありがとうございます。やった。坊主免れた。坊主免れたわ。いいよいいよ。おきれいよ。やった。今の心境はほっとしております。近い近い近い。梅沢さん気をつけてください。もっとなんか下流側に歩けばいいのに、なんでまっすぐ来るの。危ねえよ。なんで流されなかった？必死だよ。こんなところよく渡ろうと思うよね。俺が一人で来たらすぐに、あ、無理だと思って引っ返す。先週は無理だったけど、今週は渡れる。ウェーダーじゃないから、まだあれほら、いいじゃん。うん、いいのかどうか。俺ウェーダーだからなんかすごい、抵抗をすごい受ける。あっち。さっきまでな、曇っててよかったんだけど、また晴れてきやがったな。32.5 度。そんなにあるね、今。やべ、32.4 だった。 32.4、変わらんや。あ、32.5 になった。そろそろ鍛え直すか。うん、あの、打て立て伏せ。でも打て立て伏せを20回ぐらいできるよ。20回。フルパワー使えば。もう釣り、今日釣りいいからここで打て立てして帰ろう。腕立て伏せ。でも腕立て伏せ一回もできない人いっぱいいるよ。腕立て伏せはね、自重を使ったトレーニングでも一番コストがコスパがいいから。何もなくても筋肉つけれるからね、あれ。まあね、だってこれやってるだけでいいんでしょ。そう、やるしかないやん。梅沢さん、目標、40歳までの目標。いや無理だから。宙返りできるようにする。できない。バク転からの宙返り無理です。宙返りやると思いっきり手をコッて振り上げて腹筋グッと引きつけてやるから腹筋つくし体力もつくし三半規管も鍛えられるし。だったらランニングがいいな俺。は？ランニング。ランニングでもさ、自転車乗ろうかな。ダメです。数年前まで片道17キロをさり通してたって言ったことあるよね。うん。え、じゃあ何、往復34キロってこと。そう、あれだから
3ヶ月で10キロやってたから。でもね、自転車やるわ。いや、自転車はいいけど、バク転やって。バク転は無理。俺はちゃんと補助するから。いや、無理。補助すればできる。無理。もう、昔からもうそういうの無理だよ。無理っていうやつは頭から落とす。あのね、体操技なんてね、難しそうに見えるでしょ。難しそうっていうか、人間技じゃないでしょ。なんでそんなに危ないことするのっていう。なんでできるかっていうと、あれはもうね、勇気で成り立ってるから。いや、本当に。後ろに飛ぶ勇気さえあればできる話なんですよ。はい。飛べないでしょ。これにはございません。だからそこなんだよね。技術云々じゃないんだよね。だから、なんでそんなことをしなきゃいけないのか分からないの。いや、それをしてなんか意味があるの。宙返りできたらもう、多摩川でも何でも釣れるから。どこ行っても釣れるようになるから。腕立て伏せでもいいじゃん。腕立ては、一度に50回以上できないと無理。俺はまだね、60頑張ればいける1回で。それを2セットで、3セット目にはもう30回ぐらいで限界だけど、それぐらいやらないと魚釣れない。玉川を相手にするんだったらもう腕立てプラスダンベルカールひたすらやって、ショルダープレス、ショルダープレス。ちょっとエイドリアンって言ってみて。何？エイドリアン。エイドリアン、うん、エイドリアン。ああ、先週よりだいぶ水落ちていい感じかも。早いわ。早いわ、やっぱ。だって流れ的にはね、自分的にはだけど、いいとこ入ってるよ、これ。あ、梅沢なんか釣ってんじゃない？ねえ、ちょ待って。ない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 。梅沢さん、地味に何やってんの？さっきと同じぐらい。お、釣れた。うん、なんか頭のところ怪我してる。おうおうおお、引きがすごかった。引いた？引いた。どう、ここ、うん、ここね。うん、これやったじゃん。やったやった。これもう、これで梅沢もう満足しすぎちゃってもうダメだね。やるか。すぐそうなるからね。1匹釣れたら大体もうそうなるからね。あの、2匹釣れたらもうすぐ帰ってもらう。やばいやばい。よかったよ。よかったよかった。おめでとうございます。はい、ありがとうございます。今、ようやくかかったのが、この子です。うわー、来たよ。ちょっと待って。こんな綺麗なちっちゃいヤマメでした。ありがとう。行っちゃった。はい、かけた。なーに、2時か。おお、いいねいいね、いいんじゃない。あ、え、なに。あー、やられた。なに、え、切られました。あ、さっきまで私失敗しないんでとか言ってたよ。03じゃダメだ。ああ。無理。梅沢さんがね、違うルート行ってますね。違うこと気づいて引き返しましたね。そんな感じですね。今日はもうちょっとやってたかったんですけど、あまりの暑さにですね、もう無理っすよ、これ。あの、源流ならまだしもね、本流で、もう7月入ったでしょ？無理なんだよ、これ。だからね、もうちょっと涼しいとこならいいんだけどね。その辺についてどう思います？え、ねえ。え？気づいたら、中身違う道行ってたよ。あ、知ってる。言ってくれない？何しとん？え、こっちが合ってんでしょ？あ、こっち合ってるかどうかは分かんない。焦ったわ。もう今日いいんでしょうよ。もういいよ、今日いいよ。あのね、もう暑くて無理。そう。もう10時だよ。10時だけど無理。まだやりたい気はあるんですけどね。これはもう大丈夫。もう梅沢何をかけたからってもう大丈夫っつって。いや、もう2回も切られたからショックだよ。切られない俺は。03で切られたから。そんな感じですね。04で切られたから03にしたらもっと切られた。04で切られたから03にするやつがどこにおるんね。次回はもっと涼しいとこがいいです、うん、これからの時期は本流はもう無理です。はい、また次回よろしくお願いいたします。ます。さよなら。あっつ。やばい。